いやー懐かしいな。ここに来るのは何年ぶりだろう。撮影許可が取れてよかったよ。今日は手伝ってくれてありがとうね。急な話でびっくりしちゃったと思うけど。私も驚いたんだけど、監督の母校なんだって。椿ヶ丘高校。新発売のジュースの CM 撮影なんだけど、テーマは青春らしくって。だったらここ以外ありえないって監督が強く押したみたい。ただ監督が通ってたのってかなり前のことだから、今通ってる生徒から学内スポットとかを教えてほしいんだって。おう、君がのぞみちゃんの知り合いの子だっけ。今日案内よろしくね。のぞみちゃん、準備できてる？行けそうなら早速始めようか。あ、はい、大丈夫です。それじゃ行ってくるね。カット。あー、なんか違うな。すみません。おー、ごめんごめん。のぞみちゃんは悪くないよ。こっちの指示に完璧に応えてくれてるからね。ただもっとこう青春感が欲しいんだよね。青春的なさ。青春ですか？そうそうそう、甘酸っぱい青春の味的なさ。ちょうどのぞみちゃんくらいの若者が飲みたくなる感じの、そういう絵が欲しいんだよね。そうだ、そこの彼と知り合いなんだっけ。君ちょっとこっちに立ってみてくれるかな。ああ、いいじゃん、すごくいいじゃない。のぞみちゃん、彼を相手役にしてテスト行ってみようか。カメラ、彼が映り込まないよういい感じの位置でスタンバって。彼とですか？私がジュースを渡して、それからセリフを読んだよね。でも CM 撮影とは言っても、こんなセリフを君に言うの？だけどこれもお仕事だもんね。うん、そうだよ、お仕事なんだから。だから別に彼のことがどうとかそういうのじゃなくって。のぞみちゃん、どう、いけそう？はい、大丈夫です。それじゃ、よーい、スタート。こうなったらもう勢いでやるしかない。頑張れ私。ねえ、君ってさ、どう思ってるの？好きなの？嫌いなの？私ね、君のことが大好き！カット！いいね、最高の絵が撮れた。恋する女の子の気持ちが伝わってくるいい演技だったよ。ありがとうございます。緊張しちゃった。カメラに向かって言うのと君に向かって言うのがこんなに違うなんて。